はい、ということで今回はね、僕がレジェンズをね、始めて、今まで、爆死したキャラクタートップ3で、編成を組んできました。まあ、今回の人造人間40万号とベジブルと身勝手ですね。まあ、この3体がかなり印象に残ってるんで、まあ、使っていこうと思います。結構昔から見てくれてる人だったら知ってると思うんですけど、まあ、まずは、一番古いので言うとベジットブルー、2周年のね、目玉キャラですけど、まあ、この子大体当時6凸させるのに35万円かかりました。え、6凸に35万やべえだろって思う方いるかもしれないんですけど、当時って Z パワー2倍なんてなかったし、リミテッドの確率も今の半分だったし、格付けなんかもなかったんで、まあ、6凸で35万かかるよね。まあ、それでもめちゃくちゃ運悪かったですけど、っていうキャラクターでしたね。で、続いて身勝手兆し。まあ、このキャラクターは母体出すのに15万かかりました。母体に15万ってマジで、やばい。今までの中で最高額ですね。母体にそんなにかかったのは。まあ、この子もギリギリ当時、Z パワー半分だったし、まあ、2倍なんかもなかったし、格付けもなかったんで、まあまあ、しゃあないか。格付けあったっけ？なかった気がするな、格付け。で、今回の人造人間40万号ですね。まあ、40万円かかりました、貫突まで。まあ、この3体がレジェンズやってきて一番課金したというか爆死したキャラ3体なんじゃないかなって感じなんで組んできました。一応まあ厳密に言うとね、金かかったキャラ、まあこいつらもかかってますね。78も実装初日に15万ぐらいで貫突しましたし、セミちゃんも実装初日に20万円ぐらいで貫突したんですけど、まあこの人たちはね、別に貫突させる目的があって、でまあ15万20万でまあ許容範囲内だったんで、別に爆死ってことでもなかったんで、まあ運良くはなかったけどね。まあ、例外として、まあ、こいつらは本当にガシャ動画たくさん上げたし、もう超爆死した記憶残ってるんで、この3体で、組んできました。ということで、15万、35万、40万のね、爆死の、最強の能力を持ったキャラクターを持ってるんで、使っていこうと思います。はい。さあ、やっていきましょう。仕方ない。もう、怖いなぁ。ドリキャン振って、もう何ですか何ですか本当に何ですか何ですか本当に。臭いんで来ないでください。ガーツをしてそうじゃない入れ込みそうじゃないちょっとラグいな外して、OK、石板にはめっちゃ強いんだよねベジブルがあそう OK ザマンブ OK OKOKOK さあテンポがかなり取れてます鎌くれいや、お前さ。オッケー、釣れた。いやー、これちょっと、こっちで一つ釣っとくか。ビースト削っときたい。いやー、弱っ。もう、それしかしてこんの、あなた。入れ込み来い。踏ん張り2枚ちょっとどうしようもないな。もう怖いってお前それベジブルの究極で死ぬんだけど相当リスクあるんだけど腹立つな反転してこいもうやばいお前本当にもう何君たち本当にねえなんねえレジェンズじゃないからね、君がやってる行動。何その、モンスターボール投げる感覚でライジングってくんの。あた、入ればラッキーぐらいで。なんなん、この人たち、本当に。え、脳大丈夫ですか、本当に。すまねえじゃねえよ。すまねえで許されねえ。お前がやってること。あ、もう最悪です。しな。これならどうだ。跳ねるねお前いや絶対跳ねるこいつだけはマジで殺すベジブルのメイン切った後の予約バカ強いんでね弱っしょってどこが強いんちょっと待って弱すぎだろ俺の35万円がこんなことになってしまってるおおさすがに落としたわやるねうふーいうふーい何言ってたっぷり遊んでやるよお前は
てかさ、風の音入ってる今めっちゃピュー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 外してんだけど。風やば。もう分かったって、君が必死なのは伝わったって。もう伝わったって、どうやって勝つの、そっから、どうやって勝つの、そっから、どうやって勝つの、そっから。もう一生腹パーツやん。ふぃーっす。殺しまーす。さよなら。本気で行くぞ。しかし相手になってやるか。ジョジョジョ、戦勝ったし、襲い回避は身勝手でケアできる。無駄だ。下がってな。一回しとこうか。そうきますね。外して。腹立つなマジで。そいつはなく、もう、まあまあまあいいや。ちょ、安全にコンボ取り行きたいけど特殊どっかやってたわ。特にあ、ないでしょ君。回避は入れるのね。もう全、あ、さ、俺マジで嫌いだわ、もうバニナイキャラのやつ。バニナイキャラの回復マジで嫌いなんでやめてください、本当に。ちょ本当にやめて。見ずに中距離来い。びっくり。いや、身勝手で安全取り行くか。いやー、これは何でいくの。理解してんすか。もう腹立つな動きマジでお前。オッケーオッケー。跳ねて。跳ねないならもういいよ、ラパン行くわ。いいよいいよ、もうそれは。そのために踏ん張りで打ったんでね。ロジータ落としたいな、ライデ。読ませろあいつ。あ、まあ運ゲーばっかしやがって、当たり目だろ。見ずに中距離とかするタイプじゃないの。バニカイ、あー、腹立つマジで。あー、やばい、イラつく。このゲームやばい、イラついてきた。貫通つくやん。あー、もうめっちゃうぜーこいつ。中世でもこいつあれだもんね、バニナイキャラで回避を入れてくるんで、拡散取ってライジングでお前ゴジータ殺してやるよマジで。何した、お前投げちゃよかった。いや、視察にしとくか。そういう回とってメインディーや。もうさ、どうすっかな、ここ。まあ、身勝手でアンパイに流すか。無駄だ。じゃあ時間稼がして。怖すぎ君。オッケー、それの踏ん張り削れんのでかいわ。まあまあまあ、お互い踏ん張りで読んでるから。まあ何してんのお前、本当にキスケ、キスケ宿らせんな。とりあえずピンピンさせて。あ、打撃が欲しい。お前なんだよ。俺が何とかする。はい、見たやつで。いやー、通常か。いやー、お前さ、なめとん、お前。さあ、ドロスク上がりまして、切れやろ。もう一枚切れ。ちょっと待って。まあいいや。持ってきゃせんなー。
怖っ。なんで遠距離で面切るんだ。いやー、これ究極持ってきたね。お前やめてくれ、本当に。かぶさしてくれー。これ跳ねてんの。お前マジでさ、やっとやな、お前やっと噛み合ってくれたな、俺に。やっと俺に噛み合ってくれたね。その命がけのムーブ。あ、消そう。怖すぎるこいつ。無駄だ。さっさと諦めるんだな。射撃だったらかぶそう。オッケー。まあ落ちはしないよな、多分。バッケシでワンチャン飛ばしてくれんかな、無理かな。いやー無理かー。でもいい火力。ラパンダ液で雑に場に使わしていい。こいつさ、マジ返し読みのプロやん。もう返し読みのプロが、本当に。もうそれ、実力度を勘違いするのやめてくんないかな、マジで。実力じゃないからね。レジェンズ初心者にありがちだからね。回避読みを運だ、運だと分かってない。ちょ、通常って。OK。本当に。たまたまコモ取ってるだけだから勘違いすんな、お前は。お願いします。あ、俺、ベジブ、もう、ほほほほ。あー。勘弁して、本当に。お前、名前煽るな、みたいな名前だったよね。煽ってやるから。お前、覚えとけよ。おい、勘弁してくれまして。なんでもありか、お前は。お願い、本当に。いや、まあまあか。もう、なんでさ、こういうやつに限ってドカバキうまいの？あ、気力ないんだ。ちょっと待って、ボットだと思われてる俺もしかして。動きやばない君。ちょっともう、もうタイミングずるすぎやろ。いや、2連回避でいいや。いや、まあ知らない。こっちだ。もう、全部噛み合う、お前。もう意味がわからん。教えて俺にレジェンズを、お前本当に。もう意味がわからんって。本当に教えてくれ。本当に俺にレジェンズ教えてほしい。いいよ、もう何でも好きにして。いや、もう。何なんですか、アラナたちの戦い方。もうなんか入ればラッキーのライジングやめてくんね、本当に。何から君たちやってることを。頭大丈夫本当に。バッケシ入ったの全然聞きません。ボンケだってやべえんだな本当に。なんで場にないのに跳ねんのお前は。いやーお前強すぎだろ、裏のキャラ。死ね。逃げてみろ、来そうだわ。ほほほほ。何そのちょっとつ猛進。中距離来い、ほら。ほら、中距離来い。ほら、ほら、中距離来いよ。はい、中距離来い。うい。来い。いや、全部速。わあ、何してんの、お前。いや、これ、あれなの、デバフがつくんよね。回復弾つけてライジングとか。はあ、もう頭がなくなってしまう。もう脳みそなくなる、お前たちとレジェンズやったら。もう、本当に、脳がなくなってしまう、君たちとレジェンズやったら。何をしよう、お前は。何をしよう、一人で。何をしよう、お前、一人で。何をしよう、一人で。何をしよう、一人で。面切るよ。
やーこれさー、いきまーす。まあね、そりゃね、別に悪くないこと、悪くないしね、今普通に。おい！さあ、確定暗記もらいまして、自覚ないんだな。オッケーオッケー。自覚ないんだな。俺が教えてやるよ。まあ、踏ん張り使わしてるんで。あー、回復がいいのか。まだ落とせるでしょ。弱っ！もう何しとんの、お前一人で。射撃くれ。ウィース！おかしい、もう本当に。何しに来てんの、お前たち。俺の方がさ、お前の何十倍も税金納めてるんだからさ、そんなさ、気持ち悪い不快なことしないでくれる。僕の方が、ランク上ですよ、人間としての。なんでこんなことしてくるんですか？ということで、終わります。もうこのゲームやめたい。名前がなんか煽らないでってばとか、煽られるに決まってんだろ、そのプレイだったら。死ね。